痛い。かじられた。みーちゃん見て。みーちゃん好きなんだってここ。みーちゃんここがいいの？食べないで。こちょ。食べないで。すごい、ふがふがふが。食べないで。これが目的か。何回も登る理由は。やだ、痛い。いじめられてる。はい、終わり。めちゃめちゃよ。どういう状況ってなるじゃん。これがやりたかったみたいですね、ゆりちゃん。